疲れ様です。ミョウホープです。今回は現役のプロである僕たちがマキタの TD002G について解説していきます。マキタの TD002G はセット製品で価格が47,000円、インパクトドライバーなんかだと価格が23,400円になっています。ちなみに価格は Amazon の価格です。定価の場合だとセット製品で73,000円、インパクトドライバー単体で28,200円なので、購入するときは Amazon が一番おすすめです。一応概要欄に Amazon のリンクを貼っておきます。セット製品の場合だとこのようにインパクトドライバー本体とバッテリーが2つ、充電器が付いていて、このケースも一緒に付いています。購入した場合はバッテリーとか付属しないので、まあ、初めて購入する場合はセット製品がおすすめです。インパクトドライバー本体の特徴、今回紹介するインパクトドライバー TD002G は4種類に繰り返せる打撃力、作業内容に合わせた6つのモード、5種類のカラーバリエーションがあります。そして何といってもすごいのはマキタの 40V であることです。マキタのインパクトドライバーの場合は打撃と書かれたボタンを押すことで打撃モードへ変化します。打撃モードへ変化すると4種類の打撃力を選ぶことができるので、初心者の人でもパワーを上げて設定することができます。詳しい変更方法ですが動画の後半で解説していきます。また TD002G は楽々と書かれたボタンを押すことで楽々ボードへ変更することもできます。楽々ボードには6つの作業環境のボタンがあり、こちらも初心者の人でも使いやすいようになっています。詳しいモードの変え方や内容については動画の後編で紹介しています。 TD002G を購入した時についてくるバッテリーは BL4025 と呼ばれるモデルになります。現時点では 40V が最高の電圧なので、パワー不足で悩むことはあんまりないかなと思います。ちなみにこちらは一応単品でも売っていますが、価格は13,000円くらいします。ちょっと高いので購入するときはセット製品がおすすめです。 TD002G のセット製品に含まれている充電器は DC40RA と呼ばれるモデルです。価格は単品だと13,000円ほどですが、あまり単品で売ってるのは見かけません。こちらの充電器は大容量が 40V のバッテリーになっています。実際に 40V のバッテリーを取り付けてみると、このように充電し始めます。今は満タンなので一応充電しないんですけど、充電がなくなっている場合は冷却と充電を同時に行ってくれます。このように充電器のメロディーを変えることができるので、充電器を複数使うときはメロディーを変えておくと、どの充電が完了したのか分かりやすくなります。さらに DC40RA には USB 機器を充電できる端子もあるので、スマホの充電なども一緒にできます。DC002G のケースは空の状態だとこんな感じになっています。インパクトドライバー本体と、まあ、バッテリー、充電器が配布になっています。またこちらのケースのカバー部分には細かい工具やビットなどを入れることができるようになっています。また今までのケースではロックをかき忘れた状態だと勝手に開いてしまうケースでしたが、今回の新しいケースはロックをかけていない状態でも自動ロックが引っかかるようになっているので、一応開きにくいようになっています。ではここからは
TD-002G の具体的な使い方とか特徴について解説していきます。インパクトドライバーにピットを取り付ける。インパクトドライバーにピットを取り付ける方法は、インパクトドライバー専用側にピットを差し込むだけです。ピットをしっかり奥まで差し込むと自動でロックされるため、インパクトだけでは絶対に取れません。Thank you.
このようにインパクトドライバー本体とバッテリーが2つ充電器が
ケースを引き付けます。インパクトタイヤを簡単に投入した場合はバッテリーの